イメージの方が強かった。もぐもぐしおちゃん、名古屋から帰ってきたらやろうかな、あれを兼ねて。2年おめでとう兼ねて。どうかしら。でもそしたらコメント読めなく、しおりさ、一度のこと何かをしながら何かするのがね苦手だからね。僕にもってよ、頼まれたからな。マジで下から痛い。最近よく喋ったらベチって感じ。ここかんだ。しおり、何それ、おすすめがあったな。何だろう。マイスタのラーメン動画でもね、マイスタのラーメン動画で、ね、知ってくれた人とかもいるんだ。チェキ取りに来てくれたとか。あれ、まだどっかあるかな、マイスタのラーメン動画探したらあるかな。ぜひみんな見てね。庄司がリーダーのメイさんとラーメン屋さんに行っておかわりするのかという感じのあのやつね。前髪のが伸びるの早いというより常に前髪意識してるから早く伸びてる感じがする。それはそうかもしれない。でもね、本当に伸びてるの。昔から前髪早くて、ね、すぐ目に入っちゃって。名古屋の食べ物をもぐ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 しおきちちゃんがいい。でもね、名古屋から帰ってきてからかな。川内さん、アイスありがとう。アイスアイス、なんかしつけおとり世代的なギャップあったら申し訳なさ。え、感じた。なんかしつけおと普通の会話の時、もぐもぐ配信の時は誰かアシスタントを頼めば、ふみちゃんとか、あ、喋る人申し訳ない。あのライブに食べに行った、言ってたよね、なんか鳥のなんたらのやつとか。最近やってないね。思った、確かにやってないね。けどあの時のラーメンの時、レッスン後で、レッスン前にめっちゃおにぎり食べた後だったからね。ちょっとね、あちゅうめん食べてる時のしおりちゃんすげえ顔するのか。メイさんと同じこと言ってる。あ、メイさん違う、リマさんだ。リマさんが熱いの食べちゃった時の顔が好き、なんかのやばい顔が好きみたいなとか。一緒だね、成長中です。しおりが食べたもの食べちゃ食べてくれる。このアイドルっぽい髪型だったね。え、これアイドルっぽいよね、しおりも思う。しかも配信の前にちょっとね、これ毛先とかくるんって感じ、ちょっとやっちゃったから。一口が大きくて面白かった。また出しようかな。あったら残ってるかな、保存されてたらいいけど。ジョイ師匠ね、ずっと1位に。この透明の男性が好きな髪型、これですか。男性が好きなの、この髪型。あ、どうも、あ、たっくん、やっほー。名古屋の食べ物、美味しいし、コメントより、美味しいコメントよりね、自分が名古屋の食べ物教えてあげて。え、いつも何食べちゃう。名古屋ね、結構割といろんなもの食べた。あー。今ね、チキを噛みたいよ。感謝しかない。本当会いたいよ。ちょ、噛みたいよ、練習場になりたい。この物販で鼻水あげる。やったやった、ちょっとひきみ。いや、サンタも食べてるから。あ、ね、でも、あの時めっちゃね、顎がガチガチ。あ、席で顎が何とかって、あ、顎が疲れちゃうのなんでだろう動画。あ、で、あの時、顎が疲れてた、めっちゃ、あのら、ラーメン食べて、顎が、感じ。庄司ちゃんのやべえ顔とか、すげえ顔結構振るのに、結構さ、配信の時とかもさ、やべえ顔だって撮れてそう。こんばんは、初見です。しんちゃん、こんばんは。バンジージャパンの山口県の伝道師、藤崎しおりと申しまーす。しおりちゃんだから好き。あ、よかった。似てたもんね、今日。なんか。しおの話。え、もしかして、うち男性だったな。え、みつきちゃん？あ、男性が好きな髪型のこと？あ、イヤルくん、ヤッホー、写真レッスン割れた。この前ありがとう、ブレイズ。しおりちゃんとは一回ラーメン大食い勝負したい。絶対勝てる。え、負けそう。だって超食べそうだもん、なんか。勝てるイメージ。煮干しさん、いっぱい食べそう。いっぱい食べそう。
リアルな弾き方ライトハートだよ。わざとこんな顔したんだよ。あー面白い。文字だけでも面白いもん。これなんて読むん、なんて読むの、なにこれ、おすすめスポット。あ、あ、落ちちゃう、落ちちゃう。よき木、これよきな場所。ちょっとスクショしてみた。やべえ、顔、高画質でありますよ。だって、あれでしょ、あの、野外ライブ。あ、トボカルサバリさん、こんばんは、コミケだ、ありがとう。寝落ちする前にお休みもらっ、寝落ちする前にお休みもらっていいですか。もちろん、お休み、ニーノくん。撮れたかしらね。その髪型好き、あ、ほんと？でも普通の髪、なんかポニーテールの方が好きそうだった、ごめん。でも褒めてくれるもん、なんでも。ダイスちゃん、おやすみもお願いします。ダイスちゃん、おやすみ。これはお米のマークです。見た目によらずよく食べます。見た目通り、でもめっちゃ食べそう、めっちゃ食べそう。いいね、めっちゃ食べる人好きだ。いっぱい食べる人好き。タタさん、こんばんは。射程にネーム変更する。イヤル、イヤル射程、社長みたい。北京町、北京町は町だよのことかな。少し少し、北京町は町だよ、北京町は町だよ。実家、え、あなた実家ラーメン屋さんなの。いいね。コーラそのセットが良い。まあ曲曲は一緒でも、モサモサの髪が好き。変わってる、変わってる、てるよ。食べ過ぎたね。寝れなくなっちゃう。ドラえもんの BGM にコピーで弾いたりしてるよ。そうなの？え、どのドラえもん？ツイッター載せとくか、ぜひ。見た目の代わりに、え、嘘、マジ？かわいい、それは。じゃあ、お腹いっぱいで食べれないやつを主人が全部食べてあげる。いいシチュエーションだ。いっぱい食べて暑そう。そうね、暑いからね。でも暑いとさ、たまに食欲なくしちゃう。髪ほどいてボサボサなのが一番好き。外出れない。もうぐしゃぐしゃで外出れない。あ、そう、もうお風呂入る前とかね、バシャバシャになるんですか。これやばいよ。いつも、ね、ポニーテールとかお団子した時にこうね、ケープとかで固めてるからね、もうやばいことになる。ライオンみたい。名古屋から遠いし、閉まる時間早いから行けないけど。あ、実家、そうなんや、実家いいな。美味しい食べ物いっぱい食べると。社長は僕を射程にしてる人はムーって始まる人。社長、ムーク社長。あ、10時になった。誰かお誕生日おめでとう。今日も誰かの誕生日、1年生になりました。ピーポーピーポー。 29.9 度だって今。暑いね。あんまり食べないくせに食べるの遅いから立ち悪いの。え、立ち悪くないよ。お山の美容さん自体のがみんなの小さい頃だったので曲もたくさん覚えてる。なんかどんどん人変わるもんね、歌とかも。やっ、ありがとう。何が、おしめの配信をまたでも出てきました。ただいま、おかえり。でもおかえりとしたらただいまって言っちゃったよ。じゃあ最後にあれします。あの10月12日の告知も多分今日10回ぐらいしてうるさいと思うんですけど、一回最後聞いてください。10月の12日に新宿ブレイズさんにて、二部制でとバンジージャパンのワンマンライブがあります。一部はとバンジージャパンの出演で、二部はロックバンド、三味線ロックバンドのロアさんとのコラボ曲などあります。で、多分二部とも内容は全く同じことはないので、両方来ても楽しみますし、一つ一つでも絶対に楽しめると思います。で、今個人目標で100人あの藤崎修理予約目標じゃない、目当てで来てくれた方突破したら、
藤崎市をプロデュースのバージョンパンシャルライブが開催するんで、その目標も達成したいし、ぜひいろんな人に知ってほしいなと思います。壁に告知の紙の、あ、ことかいいかもね。何も貼ってないし、あり、見やすいのにしたら。りょうた、やっほー、100人来たらちょっとすごいけど一緒にね。りょうた来てほしいんだけど、どうかな。団長呼びプリーズ、いいよ。1番ナイスちゃん、2番ケンシロウ、ケイ、頭いい、ケイ、3位、ニーナくん、これだ、プリプリ。4位川内、川内さん何ポーズにしようかな、ドラえもんポーズ。5位ミチキング、ミチキング。6位村田さん、村田さんはイングリッシュだから、イングリッシュの A、 イングリッシュの E。 7位ユウガ、鼻からチーズ。8位コンポタケシ、コンポタケシコンポタジュースを飲んでいるところ。9位こげつだいコンコン、コンコン。10位ゼロさん、ゼロゼロー。11位パパ、パパパパ、今日 T シャツを物販で買ってくれたから、 T シャツ服だけど12位がニシミョン、ニシミョン豚のアレストル、アバターだから豚。13位ヨッチ、ヨッチどうしようかな、ハートにしよう。団長の皆さんでした。そうね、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 帰ってきたもん。お、お疲れ、ちょっと過ぎてる、12時。やろう、あれやろうかな、本当に春の服かわいいよね、少女この服大好き、大好きなの。おしみの配信継続中、すごいな、すごい、すごい、2200人になって、すごい、お時間長い時間、こちらこそ長いのに付き合ってくれた方ありがとうございました。また予定空いてるので、このまま行けるとええんじゃけど、瀬戸内さんにお呼ばれして、え、アク先生これも行けるかもって言ってたんで、ちょっと期待したまんでます入らなかったらね、先のことなんて分かりませんが、混じる中途半端なことが言いながら、うんうん、じゃあよかったら検討してパパ、ありがとう、小吉、大好き、小吉が世界でケンちゃんありがとうの、ケありがとうの中にケないよって、そのまま思った。かわちかわいい、ありがとう、初見です、さっきも言ってたたえ、ちょ、たおつありがとう、お疲れさん、パパありがとう、やっしゅさん、まだやってた、まだやってた、私より、うんうん、いいよ、うん、ありがとう、うんうん、長い時間お疲れ様でした、こちらこそありがとう、もちゃんありがとう、もちゃんのタイム、すごい顔が今日ポコってしてる、ポコってしてる、エクボができるのにしいけど、それまでに注いでじゃん、あ、ポコってよかった、今コンプラキスのね、あれしてたの、ポーズ。ふくかしみひな壇があったりしたら、みんな有名、有名とかじゃなくて、コメント数が多かったり、早く来てくれたり、星を投げてくれたり、ギュッと投げたりすると上に行くことが多いかな。となっております。自己研究、かわいいから。けないってね、ってな。おしゃみ、ありがとうね、長い時間見てくれて。ゼロさん、お疲れ様、ありがとう。お疲れ様でした、ありがとう。こちらこそ、ありがとう。ということで、本日はこんなに長くしまいましたが、本当にありがとうございました。もしスクショを撮ってくれた方がいたら、あ、ツイートしてほしいんですけど、まだあのスクショ撮ってないよという方、ぜひ写真撮ってください、今からね。で、こげつだい高校にバンバン来たね、お願い。
最後に今日はすごいしおりちゃん長く配信してたけどすごいなーみたいな言うって言うとやばいなけど、あ、2300人来てくれましたーっていうツイートとか12月12日ぜひあの来てねってツイートしてほしいので決めポーズします。それではよーいドン、何しよっかな、よーいドンって言って3秒後に動き出すのやばくない、それはやばいと思う。じゃあこのタイムにしよう。かわいそう、ちっちゃくなって。10月、あ、これ10月、12、これ2つ合わせたら10月12日ですよみんな面識あるみたいですね。お疲れ様でした、ありがとう、おやすみ大好きです、ありがとう、かわうち、今回おやすみ、コッパタキシジュ来て来て、タキシお疲れ様でした、ヨワちゃんありがとう、結局嘘、もう一回やろう、10月、12、ぜひチュートしてくれたら嬉しいと思います。配信ありがとう、みずきちゃんもありがとうね、長いのに今日も短かったけど良きでした、いや短くても見てくれてありがとう、おやすみおやすみということで、以上山口県の伝道師藤崎しおりでした。最後にしおりが自分用にスクショします。こうしてこことここ、あれどこなんだっけ、撮ってるかな、多分撮れたはず、こんばんは、こんばんは、キラーズってことで今日は配信終わります、バイバーイ、次のライブは16日でーす。